トラ猫たちが夜食を待っています。お腹が空いたようです。でもあんまりあげていいものかどうか。人間でも食べ過ぎはダメなのに、あんたたち大丈夫かな。基本お菓子、おやつはあげないんですが、ご飯用に使ってるカリカリは1日4回ぐらいあげてます。このまま寝てくれたら嬉しいんですが、多分動いたら猫も動きます。コロの顔がもう猫も動いてる。よいしょよいしょ、危ない。やっぱり動いた。みんなちょっとだけやで。もう寝てよ。ちょっとだけ食べたら。青。今日は吐き戻しの少ないっていう日本のカリカリ。確かに吐き戻しは少ないです。線香花火みたいです。まだ食べてない子もいてます。これが問題です。また入れたらまた食べるんです。みんな食べてない子にあげようとしても群がってるからまた寄ってくるの。これが問題の線香花火みたいに散っていきました。今じゃおいで、はいこっちおいで、まだやってきた。残念。個別にあげることにします。それでは皆さん見ていただきありがとうございます。